落ちてきてチブが折り返すゴールの正面ジャストミート。プレーを続けています宮崎、繋いでいくシュートに行った2点目。前を使う工藤が流れていく、1対1になる、シュートを打っていった、エリアの中で勝負に行く、駆け出す北九州、横パスカットするチブ、スルーパス、逆転勝ち越し。中に入れる、押し込めるか、シュート決まった。チームを救う点数を作ってくれるか宮崎、シュートを打っていった。大熊から西田ピクトル、まだある進歩から落とす、サーブを繋いで待っていてビクトルが止める、もう一度ある、逆転宮崎。鈴木はまだ入ることができません、まずは一人少ない状態、ボールが乱れて流れていく、柔らかく上げた、まだある宮崎、最後押し込んだ。中見る、出ていく、シュート決まった、シュートを放った、ゴール、いきなり決まりました。跳ね返しましたが、まだ攻撃が続きます、園田えぐってシュート決まった。ヒールで向かってまたゴールになった、巻いてくる、押し込んだ。セカンドボールを宮崎が拾うという形が続いています。工藤の左足に戻します、ここで前へ渡しがもらう、遠いサイドグラウンダー、正面決まりました。福永自ら行く、左園田に出しました、園田と池が1対1、園田中にいてシュートを放ちます、決まりました。右サイドから小川が上がってきます、ちょっと工藤が今接触して倒れましたが、その小川中に出てくるってどうだ、これはオンゴールになる、岡田中通していく、北村、岡田に任せる、右グラウンダーのシュートだを使ってきました。改めて入れてきゅう、よし、入った先制は角度はありませんが、中入れてきた、合わせていった、入った決めたのは奥田、前を向く、ここはパスがつながります、エリアの中に入ってくるシュート、柔らかく伸ばしてきたヘディングシュート、右を使う、西田が中走り込む、中には3枚、岡田カットインできるか、切れ込む、右足、岡田シュートでした。長いボールは伸びていく、徳永の前でした、うーん、押し込んだ、ただ岡田が持ち込む、エリアに侵入、右足、岡田勇気、さらに奪う、持ち込む、勝負にいった、これも右サイドから一気に左サイド、さあ奥間フリーになる、シュート決まった、非常に奪ってからが早い宮崎、さあ北村からシュートに行け、ドーン決まった、上がってくる、前には橋本、奥田弘樹のクロスボール、中央ヘディング決まった、配球させない宮崎のプレス、シュートに行きました、狙ってきた、そのままゴールネットが入れました、対角2枚、北村を狙った、エリアの中、右足、正面、チブが倒れたままだ、シュート、長い距離、橋本持ち替えた、キーパー坂田と1対1、さあ右からクロスでヘディング、ゴール、ここは倒れない、遠めに右足でシュート、
新保が寄せる。ここに岡田、右足シュートだー。田中が持ち込んで、さらに自分で左足狙った、こぼれた、押し込んで、ボールは中で回っていく。福永からのクロス、対比点差2点、押し込んだ、シュート打った、弾いた弾いた、もう一度打ってきた、最後はこれは繋がっていった。ここはシュート打った、